アンゴロでしか見れない情報がある。アンゴロでしか聞こえぬ歌がある。十万里ムーン。こんにちは、アンゴロです。なんとこのチャンネルのチャンネル登録者数が10万人を突破しました。思えば今までいろいろな事件がありましたが、視聴者の皆さんの応援のおかげでここまで続けることができました。心より感謝申し上げます。本当にありがとうございます。これからも暗号資産はじめ投資に役立つ情報を発信できるよう頑張ります。今回の話題はこれです。ドーン。日本上場の暗号資産で今年一番上がるコインはどれだに勝ちます。ひょっと。これは金融庁の暗号資産のホワイトリストに載っているコインの一覧です。43番のソラナと44番の FTT はまだ載っていませんが、すでに日本の取引所に上場しているので追加しました。45番のドージコインはもうすぐ上場するので追加しました。この一覧に載っているコインの中で今年一番上昇するコインを予想するのが今回の話です。今回着目するポイントは、開発アクティビティと予想インフレ率の2つです。開発アクティビティとはですね、プロジェクトが公開しているデータの更新回数やイベント作成などの活動をスコアにしたものです。サンティメントというオンチェーンデータ分析サイトが公開していて、スコアが高いほど開発が活発であることを意味します。今回は1週間の平均スコアを用います。データはサンティメントから正確に取得していますが、プロジェクトの開発環境の変化をサンティメントが置いていないコインがあるかもしれません。なので、取得したデータを精として検証を進めますが、話を鵜呑みせずにデータが合っているのか気になったときは自分で確かめることをお勧めします。2つ目の予想インフレ率は、1ヶ月分の流通枚数の増加ペースをもとに、その増加ペースがついた場合、1年後に何パーセント流通枚数が増えているのかを見積もった数値です。時価総額割る価格を流通枚数と見立って予想インフレ率を計算しています。表の丸と×は、サンティメントでデータを取得できるかどうかを表しています。なお、開発アクティビティと予想インフレ率の両方とも取得できなかったコインは検証対象外とします。よって、今回検証対象にするのは黄色い行のコインで、45個のうち34個です。時間の都合上、今回の動画で開発アクティビティを発表し、次回の動画で予想インフレ率と予想を発表します。チャートと、これは2021年の年末価格を 0% として、現在まで何パーセント変化したのかを表したものです。プラスは10個。1位はカウンターパーティーのプラス 47%。2位はキャッシュのプラス 41%。3位はイーサリアムクラシックのプラス 36% です。マイナスは24個。最下位の34位はジャスミンのマイナス 63%。33位はボバネットワークのマイナス 50%。32位はファクトムのマイナス 41% です。各コインの開発アクティビティを確認します。結果と、灰色の線はビットコインの価格です。青い線はビットコインの開発アクティビティです。右下の赤い丸で囲った箇所はゼロ近くまで急落した期間ですが、この時期に急落しているコインが多いことからデータ集計で不具合が発生したためこうなっていると考えられるので、一時的にゼロ近くに急落したグラフは気にしないでいきます。ビットコインの開発アクティビティは2010年から順調に増え続け、2020年8月に初めて100を突破し、2020年10月に過去最高の202をつけました。その後は50から150の日が多いです。イーサリアム順調に上昇し続け、2018年以降は100から400の日が多く、過去最高は2020年2月につけた883。ビットコインキャッシュ2020年までは10以下の日が多く、ゼロの日も結構あります。過去最高は2020年9月につけた34。2020年11月からゼロの日が大半になり、高くても2021年5月につけた 0.71 だけです。もしこのデータが正しいなら、プロジェクトは既得状態と言えます。リップ開発が一番活発な時期は緑色の2014年から2015年で40から80の日が多いです。
その後は40以下が多くなっています。イーサリアムクラシック、2018年までは5以下がつき、その後は5個リーが何度も出始めて20以上に急騰した日もあります。ライトコイン、20を超える日は珍しく逃げ切らない感じが伝わってきます。モナコイン、5を超える日はほとんどなく0の日がとても多いです。今年は1月24日からずっと0が続いています。リスク、2017年から上がり始め40から120の日が多い状況が続いています。低いスコアの日が少ないのが好印象です。ファクトム、2019年まではある程度活発な様子がありますが、2020年から0の日が出始め2021年1月からは5を一度も超えなくなりました。ファクトムの後継ブロックチェーンのアキュミレートの開発に移行した影響がありそうです。カウンターパーティー、2014年から2016年まではある程度活発な様子がありましたが、2018年10月以来5を超えた日はありません。ネム、10を超える日が珍しく2019年以降は0の日がたくさん出ています。ステラ、2018年までは40以下が多かったですが、2019年から一段上がって40から140が多くなっています。クアンタム、2017年は10以上が多くだんだん低くなって2020年4月以降は10を超える日はほとんどなくなりました。ベーシックアテンショントークン、10から40の日が多い状況が4年以上続いています。 OMG ネットワーク、2020年までは20から80の日が多く2021年から低下傾向に入っているように見えます。 IOSG、 2019年までは20以上つける日が多く2019年5月以降は10を超えた日はありません。テゾス、3を超えるのは珍しいくらい低く2019年5月からずっと0になりました。テゾスは去年の2021年に大型アップデートをしているので、このデータは集計の不具合の可能性が高いです。エンジンコイン、10以下の日が多く開発に勢いが出てきた様子はありません。トロン、2018年は80を超えていて年月とともに徐々に下がっていってます。ポルカドット、いい感じの上昇がつき2021年から300から500が多くなっています。フォビトーク、一番活発な時期は2020年で、その後はおとなしくなってきています。コスモス、2020年6月以降100から250の日が多いです。オントロジー、2019年6月までは30を超えることが何度もあり、その後は一度も30を超えていません。カルダノ、体のスコアの平均が一番高いです。2019年以降は300以上の日がとても多く2022年1月に過去最高の892をつけました。チェーンリンク、2019年から勢いよく上がり始め2022年に300を超えました。メイカー、2019年から勢いが出始め2020年以降は40から120の日が多いです。モバネットワーク、2016年にスコアが記録され始めていますが0の日が多く2020年5月から上がり始めました。ソラナ、上昇傾向が続き2021年11月から5ヶ月間300以上がついています。ドージコイン、2013年から2015年までは10を超える日が何度もあり、その後2020年までは0に近い日が多く2021年から価格のパーケットに開発アクティビティも高くなっています。以上が日本上昇コインの開発アクティビティの確認です。取得したデータにプロジェクトの開発環境の変化を置いていないコインが含まれている可能性はありますが、データを精度すると開発に勢いが出てきたコイン、亡くなってきたコイン、死んだようになっているコインが結構わかりやすく現れています。次回は予想インフレ率の検証と今後一番上がるコインの予想に入ります。以上、日本上場の暗号資産で今年一番上がるコインはどれだ前編でした。この動画面白かったらグッドボタンします。富岡さん、ご視聴見極めるためにチャンネル登録お願いします。最後までご視聴ありがとうございました。また次回お会いしましょう。